テナマイクにご利用中の皆さん、大きなマイクで質問されますし申し訳ありません。大塚市長の吉田裕樹です。今日で、こうした活動1631日目の活動になりますけれども、今日も少し夕方の静かな時間帯ではあるんですが、大きなマイクでお騒がせすることをご容赦いただきたいと思っています。ただこの、青チラシ配らせていただいています。青いジャンパーを着たご覧のスタッフの皆さんが、印刷をして、紙を、それも全部手作業でですね、活動してきています。そして多くの皆さんに支えられながらも、いろいろなメディアとか、あるいは人づてに聞く噂とか、そういうものではなくて、できるだけ直接市民の皆さんに今の横須賀の街がどんな課題を抱えているのか、あるいは将来的な展望としてどんなものを持っているのか、そういったことをできるだけ直接お伝えできれば、そんな思いで、今日もこうして、通算でいうと1631日目になるんですけれども、この活動を続けさせていただきたいな、そんなふうに思っています。変えて、もうすぐ任期も残り1年というところになってきましたが、2期目の一番の課題は財政だと申し上げてきました。市長就任当初は3130億円以上の横須賀市役所に借金があった。例えば芸術劇場には340億円の借金があった。しかもその借金に利息として160億円をこれまで返し続けてきて、合計で500億円市民の皆さんの税金を使ってきて、そういった右肩上がりの経済状況でもありませんし、右肩上がりだったとしても今は市民の皆さんのニーズというのは多様化していて、福祉や医療、こういったものに受けなければいけない、そういったニーズがたくさんある中で、340億円も芸術劇場を作って、そして利子だけで160億円払い続けてきて、合計の借金が3130億円もあったというのが7年前です。そして1期目の4年間でこの借金を130億削減して、今では3000億を切るような状況になっている。ただそうした中で新たな課題というのが見えてきました。それが人口減少、この大きな課題です。ありがとうございます。毎年生まれてくる赤ちゃんと亡くなる方々との差が2000人以上になっています。ですから自然にほっといても人口は毎年2000人以上減っていく計算にあるわけです。けれどもそれ以上いつもありがとうございます。いつも飲みの日でありがとうございます。あとタフラの船食では、はい、ありがとうございます。けれども一方で転出と転入の差、これを我々は意識していかなければいけなくなってきたんじゃないかと思ってるんです。引っ越していく人と引っ越してくる人の差が大きく開いたのが3年前でした。1772人もの方が引っ越していく、そして引っ越してくる人の差としてあって、全国で一番転出による差が激しい。頑張ってください。ありがとうございます。そういった報道が総務省でもされました。その実は半年前に市長選挙があったわけですが、その2期目の市長選挙では選ばれる街を起こすかという大きなビジョンを掲げました。これは人口減少、特に若い世代の人口流出というものを考えたときに、長い目で言えば都市の活力、これはどれだけ生き生きと暮らしている市民の方がいる、その人数にも
多少疲弊するところがある、そういう思いで選ばれる街を越すかというビジョンを反映させていただきました。けれども、その半年後に全国で一番定数の差が大きい、そういう街として報道されてしまいました。ただ、さまざまな取り組みを進めてきた中で、後ほども少し紹介させていただきますが、いろいろな効果というのは見えてくるものだなと感じました。というのも2年前、その定数の差が899人、まだマイナスではありますけれども、全国で1位だったのが全国で17位という状況に改善されたわけです。ただこれは大っ浜地域のマンション開発が大きく影響をしていました。それ自体市としても政策的に進めてきたところですから、プラスの材料として実現したいところですが、トータルに見るとまだまだ期間は持たなければいけないというのを、昨年1年の人口比率がやはり1700人以上いて全国で2番目になった、低出入の差が開いているという状況自体は変わらず傾向として存在しているということになるわけです。このことにやはり強い危機感を私は抱いています。今そういった意味で特に進めなければいけないのが、20代から40代の結婚と育て世代を市外からどう呼び込むかというポイントなんです。というのも細かく分析を一度してみました。なぜ横須賀が全国1位に定数の差がそれまで開いてしまうのか、まず人口動態というのを調べてみました。そうすると引っ越して出ていく人も入ってくる人も、その多くは20代から40代、そして50代60代での人口移動はほとんどなくて、70代もなくて80代だけ少しある。多分この80代はおそらく施設とか介護とかそういうのが理由なんだろうと思います。じゃあ20代から40代なんで人口移動が多いか、これは想像しても上がりますように、学校で大学に通い出して、あるいは一人暮らしをし始めて、あるいは大学を卒業して、あるいは高校を卒業して働き始めて、あるいは働き始めた後素敵な方と出会って結婚をした、あるいは結婚した、ありがとうございます、結婚をして出産をした、そういったさまざまな人生で起きるイベント出来事が住居住まいというものに大きく影響しているんだろうなということなんです。ですから20代から40代転出も転入もやはり多い、そういった中でこの世代にやはりターゲットを当てていく必要があるだろうと、そういうふうにまず考えようと。そしてさらに言えば転出と転入、これそれぞれやはり見る必要があると思うんですが、横須賀としては一番比較しやすいのが人口が伸びている藤沢市さんです。この藤沢市さんでは東海道線品川まで大体50分弱、横須賀中央駅も実は品川まで大体50分、こういった同じような立地条件の中でなぜ藤沢だけ人口が伸びていて横須賀が下がっているのか、それでまずは引っ越しをしていく人の数割合調べてみました。そうしたらなんと藤沢の方が横須賀より引っ越していってる人の割合の数は多いことが分かったんです。人口が伸びているにもかかわらず藤沢は横須賀と比べても人口流出が
激しいということです。じゃあ実際は人口が伸びている理由は何かといったら、もう当然よそから流入してくる方々が多いからということになるわけです。でも品川への交通アクセス、お互いそれぞれ50分ぐらい、そういう中でなぜ藤沢だけ選ばれるのか、まあ、こういったことをまず一つは子育て政策。例えば子育て政策、藤沢は神奈川県の中でもいち早く小学校6年生まで無料化を、医療費の無料化を実現いたしました。横須賀は去年の10月から、この開きというものはやはりあったんじゃないか。そしてもう一つは住宅政策。パナソニックの工場跡地に素晴らしい団地を作り上げて、多くの流入人口というものを呼び寄せる。そしてもう一つはやはり湘南の渚、こういった町のイメージなんじゃないか、そんな風に考えることができたわけです。ですから結婚、子育て、そしてそういった結婚、出産、子育て、こういった世代の皆さんのニーズに合った子育て教育政策の充実、そしてさまざまな規制緩和を含めた住宅政策の充実、さらには都市イメージ、住む街、住みたい街と思ってもらえるような都市イメージの発信、こういった大きく3本の柱で政策を強化していく必要性というのが見えてきたわけです。ですからこの人口減少、一口で片付けてしまわれがちな今の状況をできるだけ詳細に分析をして、具体的にどこのどういう人たちに情報発信をしていけばいいか、そういったことを綿密に分析をした上で、この横須賀の町で打っていくべき政策、強化していくべき政策というのがおのずと見えてきたというところなんです。まあ、そういったことも含めて危機感を持つものの一憂するのではなくて、継続的に行わなければいけない政策をしっかりと強化をしていく、そういうスタンスでこれからの市政運営にも臨んでいかなければいけないだろう、そんなふうに思っています。特に例えば今日横須賀中央の38階建てのタワーマンションの下にリドレという商業や医療の集積した複合施設がオープンいたしました。このプロジェクト自体は平成18年からスタートして10年かかった計画です。一つのビルを建てるのにも10年かかる。この横須賀の街を変えていくにはやはり時間をかけてしっかりと腰を据えて物事を前に進めていく必要があるだろう、そういうふうに思っているんです。ですからこの人口減少という大きな課題、財政の課題は4年間でなんとかクリアいたしましたけれども、この人口減少という課題は1年2年では結果はなかなか出ない、やはり長い目でやらなければいけない政策というものを腰を据えて行っていく必要があるんだろう、そんなふうに思っています。ぜひそういった意味ではこれから横須賀市が行っていく政策などにも関心を持っていただいて、やはり地元の皆さんのご協力がなければ進められないものもたくさんありますので、お力添えを頂戴したいなと、そんなふうに思っています。ただとは言いながら、私は人口政策の一番の肝は働く場所だというふうに思っています。働く場所がないところに人は住まないだろう。ですからまずは
働く場所をどう作るのかということが実は一番大事なポイントなんだろう、そんなふうに思っています。というの、横須賀には大きな工場がいくつもありました。例えばこの栗山では、海の海岸には開発事業の工場がありました。さらには日産の自動車工場がありました。少し裏側に行くと住友重機械工場がありました。そして奈良浦田原には安藤自動車工場も本社も工場もありました。その全てが今はなくなっているわけです。例えば観光自動車さんの本社がいなくなった2年後とかには、毎年2000人、3000人人が流出していきました。ボディブローのような形で工場の撤退というのが人口減少に響いてきていたということが分かるわけです。そういった意味では、やはり新たに横須賀に働く場所、そういったものを増やしていくということは、ぜひとも考えなければいけない中で、実は昨年4件の企業誘致がこの横須賀で成功いたしました。まあ、4件成功したとは言っても、すべて去年のうちに工場が進出してきたわけではないので、すぐにはこれも結果効果が生まれるわけではないかもしれませんが、明るいニュースを受け止めています。そのうちの2つがこの栗山です。1つはビクター、昔の旧ビクター、今の JVC 警部、この旧ビクターの工場が今はあまり稼働していません。一時期は2000人規模で従業員の方が働いていらっしゃいましたが、今では多くても300人ぐらい、そんなふうにお聞きしています。ですから空いているスペースもたくさんあった。その空いているスペースにヤマトに本社があった JVC 経由の正式名称、 JVC 経由クリエイティブメディアさん、この新しい JVC 経由のクリエイティブメディアさんが、この栗山のその IT スペースに本社のことを作ってきてくれて、関係企業も含めると500人以上の新たな雇用をスタートしていただけるということなんです。 DVD とかブルーレイとか CD とか、ああいったディスクを作る会社です。著作権などの関係で海外では作ることができないそうです。例えば有名な EXILE とか、あるいは SMAP とか、そういうものの DVD とか、CD とか、そういったものを焼き付けるような仕事をこの新名庁のところでスタートをしてくれるということです。そしてもう一つは栗山の港です。栗山の港に新たに2つの企業が立地することになりました。一つは老舗のケーキ工場、ファミリーセンターという老舗のケーキ工場が栗山の港にやってきます。そしてもう一つはウィンクコンサルという会社が新たに温浴施設と魚介類の直売、そしてそこまで食べることができるような釜焼き、こういった、まあ、温浴施設で直売所で、まあ、飲食店、こういったものをオープンしてくれることが決定になります。特にこの栗山の村といった2つの会社、どちらも食に関わる会社です。ですから私としてはぜひファミリー製菓さんにも直売をやってもらいたいと思っているし、他にもあそこでは今サントミヤさんが
加工場をあそこでは持っています。ぜひ直売をやってほしい、そういうお願いを直接させていただいています。温浴施設のところにもその業態にとした直売施設ができるわけです。そうすると栗山の港が一大直売施設の拠点に生まれ変わることができるんじゃないか。実はあの栗山の港は79億円かけて整備した港です。市民の皆さんの税金を取らせて79億円の税金を投下してこちら駅と港、この港の土地部分についてはこれでどうやら迷路がついたと、そういう状況になる。ままならない、その競争が大変激しくなっている。
が好きな方には絶対に知られている山下という会社、そのルアー工場がここにあります。なぜならばルアーというのはいろんな形状をその時その時でシーズンごとにモデルチェンジをして流通させなければいけない。来年にも工場はあるんですけれども、そういった流行りスタイルも含めて速いスピード感で物流に乗せて市場に回さなければいけない、そういう背景があればこそこの栗浜を選んでくれているわけです。ですから大規模な工場を誘致するというのは実は難しい時代になってきている。じゃあどういう業態に注目すべきかと言ったら、私はやはり IT あるいは ICT 情報通信サービスじゃないか、横須賀には YIT があります。この YIT では全国最先端の情報通信の研究開発を行っています。今では人工知能といわれる AI あるいはインターネットがもう生活の全部に張り巡らされるという意味で使われる IoT インターネットオブシンク、そしてドローン、こういったことにはそれぞれ情報通信を必要とするわけですが、その研究開発がほとんど YIP で行われている。携帯電話発祥もちればこういった IT に大変高い馴染みのある親和性の高いこの横須賀ならでは、そしてさらには東京にも近いですし、そのワークスタイルだけではなくてライフスタイルも一緒に楽しむことができるようなそういう地域である。ですから IT や ICT こういった大きな面積は事業を始めるにあたって必要がないように情報通信のインフラさえ整っていれば誰でもどこでも起業することができるような、そんな町に横須賀をしていこう、そういう思いを込めて横須賀バレー構想というものを立ち上げました。横須賀バレー構想、新しい日本の中でも新しい企業誘致企業集積のあり方を作っていくんだ、そういう思いでこの横須賀バレー構想というものを昨年の6月に立ち上げたわけです。目標はかなり壮大です。10年間で100社、100億の企業集積をさせよう、100億というのはもう売上なのか利益なのかちょっと難しかったので、やはりここは一番最初の話、定住住まいという意味で働く場所が必要だ、そういう思いの中で雇用換算をして10年間100社100億円この企業集積を行っていこうと、そういう目標を掲げてシリコンバレーならぬ横須賀バレー構想というものを立ち上げて活動しています。今すでにその実現委員会には30人以上のメンバーが加入をして、個人の会員もいますけれども法人の加盟も含めて30人以上がこの横須賀バレー構想に参画をしていただいています。1年間で、30人ですから10年間100社というのは夢じゃないかもしれません。実現を推移させる、そういう思いでこれからこの横須賀バレー構想を取り組みを進めていきたいと思っています。そういった働く場所があればこそ人が住むだろう、そういう思いでこの取り組みを進めてきているわけですが、やはり今横須賀に暮らしている方々の住民福祉、そして市民満足度、こういったものをどんどん向上させていかなければいけない、そういう思いも持っています。今日お決まりしているこの青いチラシ、撮っていただいているのは青いジャンパー
理事会の際、博多までだと、福祉サービス言われます。え、どこの横須賀市は、その由利川から博多までの幅を広げるような取り組みを、これからどんどんやっていくと、そういう思いなんです。由利川から博多までのこの幅を広げる取り組みです。例えば、由利川の部分、要は赤ちゃんが生まれた後からではなくて、赤ちゃんが生まれる前から横須賀市としてはさまざまなサポートをぜひしていこうと、そういうことなんです。例えば3年前からこれは行っていますが、不育症治療というものに助成金を出しています。不育症もう知っている方もいらっしゃるかもしれませんが、どんな病気かというと流産してしまう病気です。不育症というのは赤ちゃんが欲しくてもできない病気でも、不育症というのは流産してしまう病気なんです。実は今2回連続で流産をしたら、それはほぼ 100% 不育症と診断されます。そして的確な治療を受ければ、適切な治療を受ければ、85% の確率で出産にこぎつけることができる。そういう病気なんです。流産は病気なんですか？思われる方いるかもしれません。そうなんです。流産は病気なんです。今までそういう常識がなかった時代は、すべてというかほとんどお母さんのせいにさせられてきます。お前があの時子供だから流産したんじゃないかとか、あなたが子供ができても働いてるから流産したのよ。そういう言われてない、お母さんのせいに重なってきてしまったこの不育症、流産という病気、この流産という病気を市民の皆さんに存在を含めて知っていただきながら、治療も横須賀市として助成をして、流産で悩むお母さんの気持ちに応えていきたい。その仕掛けの一つとして、不育症治療、流産をしなくするための治療に充てる助成金を、その財源を市民の皆さんからのご寄付を募って今財源として充てています。命の基金というですね、基金を立ち上げまして、この不育症治療の助成金の財源にしているんです。毎年大体400万円くらい実はこちらご寄付をいただいています。でもただご寄付をいただくだけではなくて、いただいたお金と同じ金額を市役所がその基金に積み立てる。要は例えば1万円のご寄付をいただいたら、市役所の1万円そこに積み立てて2万円が財源として選挙される、そういう仕組みなんです。ですから皆さんの善意が2倍であってその患者さんに届く、そういう仕組みです。さらには、昨年からふるさと納税の対象にもこれをいたしました。ですからふるさと納税のプロセスを持って申し込めばお土産も、そういう仕組みで今流産という病気、これを治すための治療方法に今助成をしています。でなんで3年前にスタートした助成の話をしたかというと、この4月からは今まで払ってこ
症治療、さらに拡充をして、病気の存在を市民の皆さんに広く知ってもらうとともにですね、流産で悩むお母さんの治療に役立てていただくと、そんなふうに考えています。そしてもう一つは、特定不妊治療への助成、これも始めました。いわゆる不妊症、赤ちゃんが欲しくてもできない、この症状に対して、そして助成を行っていく。ただこれは、まず一つ大きな流れとして、国が随分大規模にお金をつけてくれています。まずは横須賀市、それに乗っかる形で、特定不妊治療、いわゆる体外受精とか、そういった治療にも、助成をかなり、ボリューム感、ある形でですね、助成を出しています。ただ、横須賀で今年の4月からスタートしたのは、実は男性の特定不妊治療にも、この助成をスタートしたというところなんです。今まで不妊というと、こちらもやはり女性の方ばかりがその責めを負ってきました。まあ、よく昔のドラマとかそういうのにもありましたけれども、お子さんができないから家を出されてしまうなんていう、そんな話も聞いたことがあります。でも実際は今いろいろ調べられた結果、約不妊の4割の原因は男性にある、そう言われているんです。男性にも赤ちゃんができない原因がある。だからこれは女性のせいにばかりするのではなくて、奥さんにばかり悩みを合わせるのではなくて、夫婦で取り組まなければいけない課題なんだということなんです。この特定不妊治療、頑張ってください。頑張ってください。頑張りましたね。これもうね、はい、その特定不妊治療に男性も含めて、その治療費の助成に当てていこうということで、今年のこれも4月から、まあ、厚生労働省の補助に上乗せをして、まあ、実は2倍上乗せをしてですね、助成をスタートいたしました。それについてもこちら書かせていただいています。またそういったことの相談を受け付ける窓口、いわゆる、まあ、昔は不妊相談、最近は妊活なんていうですね、就職活動であって就活なんていうことがありますけれども、妊活なんていうことが言われてきています。まあ、そういった、不妊相談の窓口を含めて市役所に設置をいたしましたので、ぜひその赤ちゃんが生まれる前から横須賀市としてはさまざまに取り組みを行わせていただいていますので、ぜひ閉じ込んだり悩んだり、それだけじゃなくて何かあれば市役所をご相談いただきたいな、そんなふうに思っています。また妊婦健診の助成なども横浜川崎にはまだ負けるんですが、神奈川で3番目手厚い状況になっています。経済的な理由で妊婦健診が受けることができない、そうなると妊娠はしていてもお腹の中の赤ちゃんの状況がどうなっているか誰も分からない、その時に発水をして、そして本当は発水だけでは救急車は呼べないんですが、救急車やっぱ妊婦健診を受けていないとそういう知識もなくて、そして行く産婦人科もなく、そして切迫をしてきて、じゃあ救急車に乗りましょう、どこの病院に行きましょう、でも妊娠していた時のデータがなければうちは受けられません、そういう病院が払い回しにあるそんなリスクが生じてきてしまうわけです。ですから経済的な理由で妊婦健診が受けれない、そういうことがないようにできるだけ手厚く、こちらも妊娠をして赤ちゃんが生まれるまでの間、お母さんが
顔の見える方
そういった地域社会づくりに今努めているところです。こういった取り組みを進めていく必要性は、その一緒に自宅で最後を迎える、このことの意義や価値というものも多くの皆さんにぜひ知っていただきたいなと思うんです。病院に行って胃に穴を開けて意識がもう不明瞭な状態で生かされ続ける、その医療費にご家族が負担苦しむよりも、私は特定的に申し上げるかもしれませんが、自宅で食べられなくなったら食べられるまったけ食べられない、最後家族の皆さんに、家族皆さんというか家族のみんなに見守られながら、負担は介護や看護の皆さんによくも分担をしてもらいながら最後を迎えるというのが私は理想じゃないかな。まあ、でもそれを押し付けるわけにはいきませんが、それを望めば手に入る環境、体制作りはぜひこの横須賀で実現をさせていきたい、そんなふうに思っています。またその最後の迎え方という意味では、昨年からエンディングプランサポート事業という事業をスタートしました。この間おはよう日本にもこれ取り上げられましたが、ご覧になられた方いるでしょうか。身寄りがない一人暮らしの高齢者の没後、亡くなられた後もしっかりと相談に応じていきますよ、そういう事業です。ぜひ想像してみてください。皆さんが身寄りがない一人暮らしでご高齢だったとして、皆さんが亡くなられた後どうなるんでしょう。果たしてしっかりと火葬されるのか、まあ、火葬されないと埋葬もできませんが、どういう形で火葬されるのか、さらには葬儀あげてもらえるのかと、あるいはお墓どこに入るんだろう、さらには家財処分、家財道具、この処分一体誰がどうやるんだろう。もしかしたら意識不明になって延命治療されるのかされないのかもわからない、そんな不安が身寄りのない一人暮らしの高齢者には実は付きまとっていたわけです。こういった不安に今までは答えきれていませんでした、まあ、これは横須賀だけではなく全国の自治体どこも答えれているところはなかったわけです。けれどもそういった不安や困りごとにも市役所はしっかりとご相談に乗っていこうということで、サポート事業という事業をスタートいたしました。これは市役所相談を受け付けます。でただご葬儀をあげたりすることは市役所にはできませんので、その道の専門家である葬儀屋さんの皆さんにご協力をいただきました。
20万円はなんとかひねり出していただく。その中で葬儀屋さんと生前契約を結んで、亡くなられた後、火葬を必ずして、そして葬儀、無式、神式、教会式どれであげるのか、そして埋葬場所をどうするのか、例えば脱走路にするのか、あるいは既にお墓が用意されているのか、そういったこともしっかりしながら埋葬のお約束までする。さらには家財道具の処分も行う。さらにはリビングウィルといいますけれども、意識不明の重体とかになったときに延命治療をするかどうか、それもあらかじめ伺っておく。で、市役所はその人が亡くなられたという情報はおそらく葬儀屋さんではなくて市役所に一番最初に来ます。で、その情報をもとに葬儀屋さんに連絡を取って、そしてその生前に結んだ契約をしっかりと執行していただく。で、それを市役所としてはきちんとチェックをする。こういった形で一人暮らしで身寄りのない高齢者の方々の亡くなられた後の不安にお答えしていこう。これがエイジングプランサポート事業です。実はこういった政策を考えるにあたった一つの背景として、実はその事業をする前までもう毎年大体50体ぐらい引き取り手のない遺体というものを市が火葬をしてきました。この事実というもの、まず考えただけでも何とかしなきゃいけないなと思うわけです。さらにやはり直接的にも市民の方が自分の亡くなったらどうすればいいか分からない、そんなご相談を受けてきた中で具体的な政策につなげることができたわけです。まあ、こういった亡くなられた後のことも含めてご相談に応じ、ゆりかごから墓場までの幅を広げる取り組みです。もう一つだけご紹介するとしたら、大屋根の公園墓地ございます。あそこに合葬墓を整備いたしました。まあ、いわゆる骨壺をお引き受けして、まあ、その骨壺を設置する場所をですね、区画をこう、まあ、置いて、で、中にはもう入れない状態にしてしまうんですが、外からお参りをするというですね、そういうお墓を新しく作りました。まあ、これの募集は、広報横須賀等でですね、お知らせをしていきます。8月の下旬頃からその募集はスタートいたしますが、すでに整備の方は完了いたしています。これもお墓事情、まあ、いいお墓必要な方はお金を出していただければいいですが、低所得者の方にとっては自分が入るお墓、できるだけ安いお値段で用意をしておきたい、そう思われるんじゃないかということも含めて、おやめの高齢墓地の中にその合葬墓という墓石を持たないですね、一つ一つの墓石を持たないお墓を整備いたしました。まあ、こういった形で亡くなられた後の市民の皆さんのこともしっかりとサポートできるように、まあ、そんな市役所にこれからももっともっとしていきたいな、ゆりかごから墓場までこの幅を広げる取り組みを、まあ、ぜひこれからもご注目していただきたい、そんなふうに思っています。今日は人口減少社会という、まあ、大きな時代の流れと横須賀ならではの課題としてある低出入の差、これをどう縮めるかという話の中で、企業誘致に成功することができた4件の会社のご紹介と、ゆりかごから墓場までこの福祉サービスの幅を広げるような取り組みをご紹介させていただきました。今日で1631日目のこうした駅頭の活動、これからもですね、例えば明日雨が降らなければ朝6時半から守りの駅でチラシ配りを行います。こうい
ていきたいと思っていますので、ぜひ寛容なお気持ちで耳を傾けていただいたり、チラシをご覧になっていただいたり、お願いできればそんなふうに思っています。で今日はですね、この栗山駅、誘惑の静かな時間帯、大きなマイクでお伝え合わせをして、大変失礼いたしました。最後まで